そうでしょうか。そうなら本当に嬉しいのですが。そうならなければなるまでいろいろ試せばいい。なに、焦るな。明けぬ夜はない。そうですね、ありがとうございます。宗哲様、礼も焦って言うことはない。8620を見つけた後でも、さらに先にでも十分だ。はい。疲れた、寝るぞ。はい、宗哲様。もしもここで眠るのが嫌なら。嫌なことなどありません。宗哲様のお近くが、この距離が私には良いのです。そうか。はい、おやすみなさいませ、宗哲様。うん、おやすみ、八六。まだこの列車に乗っているのか。うん。なかなかたどり着けんものだな。うん。この列車はどこへ向かっているのかな。知らない。僕もだ。思い出せなくなるものだな、いろいろと。きっと大事なことも。うん。レイルロード。ああ、うん。奇妙なものだがな。だが僕はタイトさんに教わったんだ。助けられなかった分助けろと。僕らは双子だ。僕が誰かを助ければ美智子が救われるかもしれないって、そう思うからさ。誰かを助ける。レイルロードでも。レイルロードでも義理の家族でも、見知らぬ他の誰であろうと同じさ。何が正解かはわからない。どれがつながるかもわからない。だったら全部を正解と信じてやるしかないんだ。そうちゃん。うん、みちこ。早く終着駅に着けるといいな。うん。
兄さん、箸が進まれてないようですが。いや、なあ、うん。夢を見たせいで眠りが浅かったようでな。少し寝不足気味なのだと思う。兄さんが寝不足ですか？珍しい。今までの疲れが出たのかもしれませんね。うん。旅疲れというやつか。それほどやわではないつもりだ。足りないのはただ睡眠時間だ。今夜はぐっすり眠るためにもしっかり食べて頑張るさ。うん、うまい。ダゴ汁はいいな。ああ、お人よだという気がするよ。私が作ったと、今日のダゴ汁。そうだったのか。うん。懐かしい味だな。麦田の味だ。ね、兄に、どかよ、おかわり。たくさん作ってあるけんね。ダゴは案外腹にたまる。そうたくさんは食べれんさ。ダゴとは何でしょう。お魚ですか？ダゴはお団子。小麦粉で作るお団子のこと。それをお味噌とお野菜と鶏手を汁にしたのがダゴ汁。なるほど、ダゴはお団子ですか。甘いお団子もダゴなのですか。ああ、いや、言われてみれば。熊本ではヤニワニ団子というのを売っているな。芋で作った甘いやつだが、あれは団子と発音する。土産物屋さんではそう言ってますね。けど地元ではあれもヤニワニダゴです。そうだったのか。ヤニワニとは変な名前のお団子ですね。ヤニとワニで作るお団子ですか。そうではない。確かヤニワに来客があってもすぐ出せる団子の意のはずだ。そう、パッと作れてパッと出せるからヤニワニダゴ。なるほど、お手軽なお団子というわけですか。まあ味の方もヤニワニなりだ。好みもあるだろうが、僕としてはこのダゴ汁の足元にも及ばんと。何ですか兄さん、じっと見たりして。ソーテツ様、私の顔、まさか石炭風がついているのですか。いやいや、ごちそうさまでした。ごちそうさまでございました。はい、お粗末様。お客さんばい。おっと、客とは。市長さん、比内さんとこのポーちゃんた。ポーちゃん、なんね、不思議そうな声。人だよね。そうちゃんと八六ちゃんに会いに来よるし。ああ、うん、今行く。よかよ、上がってもらうけんね。
日のお話の続きでしょうね。だろうな。むしろ助かるとでも思っておけ。探し物なら目と手は多い方がいい。全長が 16.7m、 全高が 3.8m、 機関車だけでも運転整備重量が 39.8 トンもあるんです。うん。これに目いっぱいに積載した淡水車を加えるとその総重量は 83.3 トンにも及びます。すまん、僕は8620の所在が不明だという話をしたつもりだったんだから。あ、ですからその大きさと重さの説明を。重たいんですよ8620は。レイナのキハ 07S が全長 19.7m で総重量 27.2 トンですから。なるほど、それほどに大きく重いものであればそう簡単に格納も移動もできないということになるか。はい、大廃線以降は特に路線もズタズタに分断されちゃいましたから。86、思い出せないか、自分がいつ頃タイトさんに連れられこのお人よにやってきたのか。はい、申し訳ないことなのですがタイト様とご一緒であったかどうかさえ定かでは。タイト、右田タイト。知っているのだよな、右田のことは。っていうか、鉄道に関わる人間として、パパから。注意されとうと？鉄道にかまけて右田の酒蔵を傾けたそういう人だから、その反面教師にするようにって。よかお芝居。兄さん、そのあたりが世間の評価のようですよ。らしいな。他人事とは思わんさ。僕と響を枕ねえよ。家族にしてくれた人がタイトさんだと思っているから。うん。僕が言う立場でもなかろうが、人間万事採用が馬だ。何が幸いで災いかなど生きてる間には定まらんさ。言う立場たい、私ニーニーの妹やけん。なあ、そうだな、ありがとう。すみません、兄弟喧嘩なんてお見せしてしまって。ああ、いや、そんな、私が余計なこと言ってしまったせいで。余計じゃなか、正しか言葉。まさしく採用が馬ですね、宗哲様。そうだな。
宗哲様？まさしくだ。何が幸いするかなど、その時になられば全くわからん。八六がここで眠り続けていたこともタイトさんとマクラネートのおかげだ。はい。マクラネーはタイトさんに関する全てを放置した。全てはそのまま僕の部屋の次の間に押し込められてる。あっ、書類とか本とか山のようにありましたよね。確かに。なら兄さん、あの中に。うん、八六と八六二丸の移送に関する記録も、あるいは手つかずで残っているかも。私もお手伝いします。うん、うん、させてください。無論だ、ポーレットにも、もしよければレイナにも資料探しを手伝ってもらいたいと思っている。もちろんですよ、レイナ。ポーレットと宗哲さんのお手伝いします。感謝する。ならついてきてくれ。それから覚悟をいくらかは。覚悟ですか？ああ、覚悟。タイトさんの溜め込んだ資料は半端な量じゃない。どうだ、何か分かりそうか？貴重な資料が山積みなのは一目瞭然です。うん。飛行本や鉄道グッズはもちろんのこと、残っているのが信じられないような現場の資料もいくつもあります。ほう。ファイル類が気になります。私、あそこから探してみても構いませんか？無論だ、好きに探してくれ。はい、でしたら、あ、すみません、あん？やっぱり。どうした？手がかりがあったのか？あ、いえ、脚立か何かないかなって。わかった、すぐに持ってくる。うん、ありがとう。あとは一人で平気です。そうか、ならば任せる。私、きっとお役に立ちます。宗哲さん、いいえ、宗哲くんの。期待してくださいね。探し物とか事務仕事とかコツコツやるの得意ですから。頼もしいな。
残りはチーム分けが必要だな。人間には鉄道知識が、レールロードには背丈が足りない。でしたら私と86、私と組む場合、私がいっつう鉄道のことうっとかけん、86と組むのがバランスよかとよ。そうですか。でしたら宗鉄様さえよろしければ、私と響きとで一組を。僕は構わん。レイナはどうだ、それでいいか。はい、レイナ頑張りますよ。頼もしいな。それでは手分けして開始しよう。探すべきは8620および86に関する記録全般だ。はい。はい。どうする？どこから手をつける？上の右端と下の左端からしらみつぶしてどうでしょう。了解。それじゃまた真ん中で。そうですね、後ほど再び真ん中で。86たちに習おう。レイナは下、僕は上からで構わんか。はい、レイナ構わんですよ。よし、ならばやるぞ。すまん、集中していた。あの、脚立伸ばしてもらえますか？もっと上の方も確かめたくて。わかった、一旦降りてくれ。はい。しっかり支えててくださいね。いかん。宗鉄様。なんとかだ。なんとかうまく捕まえた。ポレット、大丈夫か？怪我はないか？大丈夫、ごめんなさい。本当に平気か？痛むのではないか？顔が赤く、呼吸が荒いぞ。痛まないですけど、私恥ずかしい、いろいろ。なあ、そうか、すまん。
誰の責任かといえば僕のだろう。慌てさせたのも、はしごを手放したのも僕だからな。いや、そんな、宗哲くんの責任なんて。ないと言うなら、ポーレットにはもっとない。それより後処理だ。怪我などないか？はい。かばってもらったおかげで、私、平気です。こっちも大したことなかった。写真立てのガラスが割れただけだい。宗哲様、お気をつけよう。この辺り、ガラス片が散っております。あら？宗哲様、ですよね。このお写真、少年の頃の宗哲様。なあ、本当だな。あの、片付け手伝い。お任せください、ポーレットさん。人間の指はガラスで切れてしまいますでしょ。お任せください。そしてよろしければ宗哲様にそのお手にあるファイルをどうぞお見せください。あ、はい。随分と熱心に見ていたようだが、何か手がかりがあったのか？はい、これ見てください、宗哲くん。背拍子、ほら、会計記録ってあります。物の流れは、金の流れでもあるということか。私もそう思って、それで当たってみたらですね。この年です。ん？おお、これは…中古レイルロード機関車一式。はあ、これ86さんたちのことですね。うん、レイナ、私もそれしかないと思う。だってね、ほら、その次の年から。倉庫使用料、倉庫使用料、倉庫使用料、倉庫使用料。記録の最後の年までずっと払い続けているな。それって、ニニ？うん、当たりの可能性が高く思える。倉庫の所在に関する記載はないのか？